トヨタ自動車のハイブリッドカープリウスが7年半ぶりにフルモデルチェンジし、今日世界に向け披露されました。25年前に発売された初代から数えて5代目の新型は、燃費性能こそリッターあたり40キロの現行モデルと同程度ですが、特徴はその外見。現行モデルよりも車高が4センチ下がり、全長も車幅も拡大、直径が大きいタイヤを装備していて、まるでスポーツカーです。ハイブリッド車は今年冬、プラグインハイブリッド車は来年春に発売予定で、価格は未発表です。1997年に世界で初めての量産型ハイブリッド車として発売されたプリウス。2009年には年間50万台以上を売り上げるなど、エコカー市場を牽引してきました。しかし近年はハイブリッドシステムを採用する車種が増え、燃料電池車をはじめとするエコカーの幅は拡大。ヨーロッパでは電気自動車が主流になりつつあります。もはやハイブリッドは平凡、新しいキャラ付けが必要と指摘する専門家も。